災害発生時の被災者捜索の迅速化を目的とした救助犬の出動に関する協定が和歌山市と NPO 法人災害救助犬ネットワークとの間で結ばれました。協定の締結式は今日和歌山市役所で行われ、小花正弘市長と東京に本部を置く NPO 法人災害救助犬ネットワークの津田明理事長がそれぞれ協定書に署名しました。災害救助犬は行方不明者の捜索のために特別な訓練を受けた犬で、警察犬が特定の人の匂いを嗅ぎ分けるのに対し、誰から出たのかわからない空気中の浮遊臭を頼りに捜索を手伝います。協定では和歌山市内で災害が発生した際に市の要請に基づき、この NPO がハンドラーと災害救助犬を派遣するもので、国内の複数拠点から最大9頭、また協力体制にあるスイスの団体からも派遣を見込めるということです。小花市長は、不明者の捜索には人の力だけでは限界があり、南海トラフをはじめさまざまな災害が想定される中で非常に心強いと期待を寄せました。このあと和歌山城西の丸広場で行方不明者捜索のデモンストレーションも行われ、能登半島地震の被災地でも活動したラブラドールレトリバーのジュラ号などが捜索の様子を披露し、倒壊家屋に見立てたボックスから人の匂いを感知してハンドラーに行方不明者の存在を知らせていました。